ピープルアプリをクリックします。ピープルアプリが起動しました。チャームを表示します。設定をクリックしてください。アカウントをクリックします。 アカウントの追加をクリックします。追加できるアカウントの一覧が表示されました。ツイッターをクリックします。接続をクリックします。ツイッターに登録してあるユーザー名とパスワードを入力してください。 ログイン情報を保存する場合は、保存するにチェックを入力します。連携アプリを認証をクリックします。完了をクリックしてください。ツイッターを登録することができました。フォローしているユーザーなども表示されます。 以上で、ツイッターとの連携設定は完了です。